オ TV。 スローデメスってことはまだおそらく大丈夫。なんてことがあるんだとしたら、まあ、ある意味その続ける動機にはなりますよ。まあ、通常 B 以上濃厚ってなりますんで、まあ、そこはきっちり連チャンでいいんだけどな。
ニックだったのが若干気になるんだけど、やりやがったか。では、ね、2年得意だからね。ほらもうこれ速落ちだよ。一応引き戻しのワンちゃんだけ狙って、まあ、やダメならまあちょっともう時間ないんでね。はい、ねえ、いやまさかね、まさかねっていうかね、うっ、おきどきの話ですよ。偶数挙動するとは思わなかったですよね。だから朝から短時間だと実はおきどきって奇数挙動の台を打たなきゃダメなんですよ。ほんなら何回もその今日だから天国の初当たり2回引っ張ってこられてるんですけど、まあレア役の1ゲーム連含めた4連と2連、やっぱね、いくらまあ短時間勝負つっても連チャンがやっぱその程度に終始しちゃうと当然ですけどコイン残りませんから。なんでもうこの際もやっぱ奇数のチャンスモードスタートの台を狙いに行かなきゃ、だからやっぱ行けなかったんですけど、ちょっとね今日来る時に自己渋滞巻き込まれた都合があってですね、都合があってというか関係があってですね、まあ耕してあそこからまあ推定チャンスモードスタートだったんで、1回目の天国抜けた後にまあでもまあ大体どれももうその段階だともう動いちゃってるんですよね。だからまあしょうがなかったのかなというところで、偶数挙動の台だったからぶっちゃけまあ500枚ぐらいのマイナスで済んだっていうのもあるんですけど、ただまあチャンスモード狙い、チャンスモード通常 B 天国っていうところまで一周やって、フィニッシュぐらいのつもりで奇数設定、奇数挙動の台を狙った方が、まあ、出玉的には面白いことになった可能性があるのかなというところでございました。ただもう偶数挙動でしたんでね、もうちょっとね、だから本当だったら偶数だったらあれをやっぱ何回も何回もやってるうちにそのうちドキドキモードなりというところを引っ張ってきて、で、まあ、そこでまでなんとか耐え忍ぶみたいなゲームなんで、まあ、そこまでやれなかったっていうのと、あとまあ偶数っつってもなんぼなんでもちょっとレンちゃんが細すぎたというところでございました。まあこの後ですね、筑波本店さんの方に移動になりますんで、なんとかまあ、学園の森店さんではあいにくの結果になりましたけども、筑波本店でちょっと敵を取ろうじゃないかという感じでございます。今回はこの辺で失礼します。またお会いしましょう。